総務省によると、去年10月1日時点の日本の総人口はおよそ1億2494万人で、前の年の同じ時点と比べて55万6千人減り、12年連続で減少しました。沖縄の人口は146万8千人で、前の年から145人減り、日本復帰以降初めて減少に転じました。内訳を見ると。 転入者数から転出者数を差し引いた社会増減はプラス571人でしたが、出生数から死亡数を引いた自然増減がマイナス716人となり、全体での減少につながりました。また、沖縄は15歳未満の人口の割合が16.3%と全国で最も高く、全国で唯一75歳以上の割合を上回っています。 全国で人口が増加したのは東京のみでした。